皆さん、こんにちは、こんばんは、レイです。今日は今この瞬間、あの人のあなたへのお気持ちを見ていきたいと思います。見た時がタイミングなので、ぜひぜひ皆様、あの人のお気持ちを受け取ってみてください。それでは選択肢 A、B、C となります。A のカードがこちらになってます。はい。B のカードがこちらになってます。C のカードがこちらになってます。はい、それでは A、B、C の中から気になるカード、直感でお選びください。それでは、鑑定結果はコメント欄へどうぞ行ってみてください。